こんにちは、コントラバス奏者の大月健です。今回はフィンガリングについてお話をしたいと思います。フィンガリングは、まあ皆さんいろんな考え方があると思いますが、今回は2つの例を、使ってご紹介したいと思います。まずは効率の良いフィンガリング、いわゆる、まあ、楽器が弾きやすくなるフィンガリングですね。ベートーベンの交響曲第5番の、3楽章の最初の部分、有名なコントラバスとチェロの、メロディーの部分がありますが、ここを例に見てみましょう。まずは A のフィンガリングですね。はい、こんな感じです。このフィンガリングは、最初から小指の移動が続いたり、ここの距離が飛ぶ距離が遠かったりして、効率的なフィンガリングとは言えないですよね。それでは B のフィンガリングを見てみましょう。はい、さっきよりもこの最初の部分がちょっとカクカクするんですけど、すごく、スラーが丁寧に弾けるんじゃないかなと思います。またこれは3拍子なので、この3拍目から1拍目に行く流れというものも、欲しいので、それもこの B のフィンガリングの方が表現しやすいと思います。このように、フィンガリングを変えるだけで、フレーズの感じ方や、表現の仕方が変わります。それではもう一つの例を見てみましょう。もう一つの例はボッテシーニの、ベッリーニというイタリアの作曲家のオペラを題材にした曲です。こちらでは、メロディーを扱うんですけれども、効率的な弾きやすいフィンガリングというだけだと少し音楽が淡白になってしまうという、傾向があります。A のフィンガリングでまずは弾いてみます。はい、イタリアのオペラなので、まあ歌なので、こう音の後ろにすごくテヌートの、揺るがないようなこう歌心が、ある表現をしたいなと僕は思うんですけれども、それでは B のフィンガリングで弾いてみます。いかがでしょうか。例えば一番最初の部分ですね。ここのアフタクトをわざと1、2と取るのではなく、スライドさせて、一つの指で取っています。また、ここの部分ですね。ここは A の譜面だと横で取ってるんですけど、ここの、飛ぶところにやっぱり音楽的な表現があったりもするので、わざと一つの弦で取ってます。同じ、中指、2番の指を使って弾くことで、音楽のこの濃さが、減らないように工夫しています。いかがでしたでしょうか。今回はほんの一例ですがフィンガリングをご紹介してきました。フィンガリングというのは、正解のあるものではなくて、みんな違った考えで違ったフィンガリングを使っています。自分の思う表現を目指してください。ご視聴ありがとうございました。